さあ次の試合がリョーレリウス流星ライチのチーム対、ESP トーガガと元気のリョンニューのチーム。前方出てくるは流星ライチ対 ESP トーガガ。さあ流星トーガガ相手に力が良したライチでどこまで行けるか。ターンを取ってるのは ESP トーガガ。一筆を構えるがここで詰め返し、ターンを取ってきて引き出しが出ない。さあここでターンが終わってボードとして知恵が刺さってタオガガのワンコンボ。さあこの立ち回り、あーやはり棒飛ばしたいんですかね。さあ棒当ててとりあえず画面端、さあここで使ってしまってカッカの形になってバースを使って無理やりターンを残していく。さあタオカカあるある空投げが通って、いやここミス、ゴシーが漏れて何のゴシーなんだ。さあこれは流星です、非常に美味しい展開さ。1つ B が当たって、さあお互い噛み合ってないぞ。ここミスから F 式、あ昇竜拳あ、さあお互い噛み合ってないと思っていたが、ここでESP だ、あコンボができなくて、さあ2これはさすがに残らないでしょう。安定で一歩戦車 ESP だろうかが、お互いいい感じにコンボができないですね。どう立て直していくか、大きいジャンピングが強い。なんとかそれでターンを取ることに成功。チョップ、やはりチョップ、こっから画面端だと攻めが強い。いや頭が柔らけえな。紫投げ、さあ台抜けてジャンプ、あー入れ込みがやはりちょっと今日この試合噛み合わないぞ。チョップ、ちょっと嫌がらせをして大きいジャンピングはうまい。ちょっと白面っぽいぞ。このラウンド流星ライスがうまいこと試合を運んでいる。しかしここで、あ、あー当たらず。しかしフォローは万全、あさコンボができないぞ。再び F 式、いやこれはきつい。ライスは棒がなくて切り返すにはゲージもないのでバーストを吐くしかない。さあどうする、さあ岡田、あーあすぐ返して石を食らって、さあここでバーストを吐いていく。空投げ、これは振動でバーター打ちつつ勝ったのは流星ライチ。最終ラウンド、さあ激しい空中戦、この棒を戻したい。タツが当たって受け身足手までいけるのか。さあしっかりガードしていた角間の5秒割ってターンを取っていく。しかし流星逆に棒からの投げてターンを取っていくか。ここでいや今のすげえ痛かった。うまい潜ってワンコンボ、これはどうなる、お互い回さなくて。さあ次のワンコンボ決まってしまいそうと ESP タワーがどうする、いや死ぬの、いやさすがにまたまた、いやしかし虫の息どうする、いやツバメ返し打っていった。勝ったのは流星ライチ。チームお願いします。 B 筐体で羽根さん聞いてる。B 筐体で川田ひろしリオさんのチームと、ディフェイダー芹沢さんのチーム B 筐体でお願いします。聞こえてる、あー本場でジャンケンお願い。川田後ろいる、あじゃあ今日は
次の進行でした。試合の方戻りましょう。映画これ勝ち抜きだったんですね。俺早稲田式だと思ってた。ということで先鋒戦勝った流星大地がそのまま残り、大将出てくる健太郎乳。さあ全然見てない間にガンガン攻めていってバリアゲージもない。中段しっかり立って、いやーうますぎる、すげーうますぎる。がダメ、しかしさあフォローは完璧。クラッシュトリガーで締めて一本選手は源太郎乳。はい、うまく流星ライチ前に出てターンを取りに行く。逃がさない立ち回りで粘着してきたが下りのジャンピー刺さって、さあこの画面端ヘッドプレー熱波から重ねて、さあ源太郎に自分の距離を保っていたがブレードでぶっ込んで、いやー中段を使っている。さあちょっと流星さすがに攻め継続がちょっとおぼつかないか。さあ源太郎にはさすがに無理をしないが、ここで耳をぶっ込んでってバッテンつけて、これで画面端でこの距離やはり保っていく。あっと危ないぞこれは。あっとコンボミス、助かったぞ。垂直ハイジャンプから、おお、さあ源太郎ニュー完全にガードは硬かった。ガーキャンうまいこと中段に噛み合ってカウンターして画面端やりやがった。さあさすがにベンジャーバリアできないのでガーキャンで切り返していく。いやー今のは気まずい、このバースト。さあここで使っても絶対遅いだろ、絶対遅いだろそのバースト。さあ勝ったな源太郎ニュー。大将戦ですね、両レリウスは源太郎に18ラン同士の対戦、勝った方のチームが次の試合へと進みます。いやこのカード、いや美味しい熱い展開生で見れてよかったな。さあ距離を保っているのは源太郎に手取り、なんとの本職に本職じゃないで始めを潰して、しかしターンを取っているのは両レリウス、緑投げ、あ怪しい怪しいが両レリウス怪しいぞ。さあヒリよく見ている、これしっかり立って、しかし続く下段を食らってしまったが単発で終わる。さあ即場切り返していく、メンタルに、おお、わあいやらしい。あうまい声で止めて、さすがに当たらずちょっと当たりそうだった。うますぎ笑った。これでうまいことベンジャーも消えるでしょう。おっと、さすがに人形のゲージの管理も完璧だったが、ギリギリで残してコンボ完走して一本選手は、ああ間違った、両レリウス。やはり前に出るのは両レリウス。さあここから長い下段中段立っている。さあここで暴れて切り返すことに成功、固めて、いやお互いガードが硬い人同士の対戦ですからね、どこでガードしてる側が何をするか。さすがに、いやあれはちょっときついか。さあ攻めがループしていく、ボルテードガードがかからなくて何回もやってたかな、中段見えずに、これはあ、いいのか、パーフェクトで取り返す。
最終ラウンドバーストはまあこれはゲートにたまるでしょう。スレダーを埋めて先に画面端さあ、下段指導から運んで2800、いいダメージでもいいでしょう。しっかり飛んで、いやーうますぎ、いやーしかし今度はこっちに誘って、うわーあのリョウさんがレドリーじゃなくてジャンキー当てが落とした。本当にそれでいいのだろうか。さあコミがバキシャン中継刺さって紫投げ、さすがに抜けてジャンピング、これがお互いどうなってんのこれ、やめてくれよ。裏回りうますぎる。さあこれはどうなる、暴れていく。さあ源太郎に後ろ当たって、うわー切り返してこの片目、あー中段が刺さって勝ったのは源太郎に強かった。ニュー13